2024年5月の24日23時過ぎです。もうこの体勢になった途端これっていう。ねねさんはあそこ。というわけでコミュニケーション取っていきましょうかね。コミュニケーション取るぞって言ったらみんないなくなるのどうして？まあいいでしょう。反応した。飼い主が動くたびに、なんか君らはアクションを起こすつもりなのかい？まあまず測ろうじゃないか。わあ。わあ。ちょっといいかい？待って待って、ひっくり返すから。ほい、60g。ねえ、減り方えぐいよね、本当に。あ、ごめん、誰かの頭今殴った。もうないと思う。ちょっと取ってくるから抜いて。ママの勢いがすごい。もうないかな。あっという間なんですけど。幸せの重み。今日デコシロちゃん頑張るね。抜いて、ちょっといいかい？ああ、もう指先だけじゃ追いつかん。なんか床に落ちてる気配がするんだけど。ママがでかいのと勢いがあるのとで、どんどん下に落ちてってる子がいるんだけど。なんかどんどん上の方に来られてて、飼い主が大変なんですけど。ママの圧迫感がすげえ。戦争だよ。食卓は戦場だよ。よいしょ。やっぱりデカちゃんがポジション取り強いなっていうのと、チビちゃんはやっぱり食いっぱぐれ気味だよね。
また落ちた。問題かな。どいてどいて。あ、落ちた。落ちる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 。別に膝に乗ってるからといってもらえる率が上がるわけではないと思うんだけど、勢いが。そろそろ私ねねさんの爪を切りたいなと思っているんだけど、もうね、デカちゃんがいるところって膝じゃなくて腹なんよね。落ちた。すごい、本当に。ちょっとぐらい子供にも譲ってあげて。これデカちゃんの手か。さすがだな。チビさんどこ行った？しっかりと下でおこぼれいただいてるわ。だいぶちょっとママが落ち着いてきだして。そんなことはないわ。落ちてる落ちてる。首しろちゃん、そこはもうお腹どころか胸なんよ。もう君しか見えない。よし。10分も交流を図ったんだ。そろそろ君らの体重を測ろう。ガラッとな。ちょっとどいて。あ、じゃあ君ちょっと待って、待って。2匹入られても困るし、まだゼロにしてない。ちょっと待って。はい、ちょっとそっち行ってて。はいはい、よし、いいよ。ほい。314。前、いくつだったっけな。ほい。ほい。
あ、300。昨日確かギリ300なかったんだよね。300。じゃあそんなにほら体重変わってないってことだけど。なんか298とかだったよね。どっちが大きかったっけ？こっちの方が大きかったんだっけ？ 263。これなんかもしかして落ちてる体重。250。ほい。ほい。216。なんか今日みんなそんなに増えてないけど大丈夫？今日はお目目きれいに取れるかな？よいしょ。ダメだ。ここ取れない。なんか、目の色をさ、きれいに取れるポジションというか方法というか知りたいな。動くしな。うまく取れないね。まあ、明日の昼間とかに、自然光の方が、電気とかよりもしかしたら、綺麗に映るかもしんないし、そこにかけてちょっと、明日、しっかりと色の確認しようかな。なんか並んでくれてるので、毛の長さがわかればと思ったんだけど。微々たる差だね。長い、ちょっと長いかなとは思うけど、微々たる差だね。よいしょ。ほい。じゃあちょっと後が疲れてるんでね。ほい。ほいほい。よし。お、ちょうど。2匹乗ってるじゃないですか。入らない。入った。ほい。よし。後でここはきちっと閉めるので。ちょっとなんか今日は体重の伸びが微妙というか、ほとんど伸びてないんじゃない？みたいな感じだったので、前回どれぐらいだったっけなーっていうのを確認しておきたいですね。まあでも、こんだけ食べてるし、ヘアンボもめちゃめちゃ元気だったし、大丈夫じゃ大丈夫でしょ。緊急で焦るような感じの状態じゃなさそう。はい、というわけで以上でございます。